福袋田長政にと福島忠成という槍の名手ですね、まあ用事があって行くんですけど、その福袋田長政がちょっと用事で行けないから、ちょっとお前代わりに行けというふうに言われたのが毛利太平ね、毛利太平という。この毛利太平というのはそこの稲美町にある毛利っていうとこ母の里たちの、あそこ出身です、ね、その毛利太平兵が、名代として行くわけです。でそこで実はこの福島と毛利は、毛利太平兵はね大酒飲みなんです。で、黒田長政がね二人が会ったら大酒飲んでも偉いことになるから「お前絶対に酒飲むな」用事だけ済ましたらもうさっさと帰ってこいよと黒田屋敷から福島屋敷までね伏見のところで伏見の城下町で行くわけですね。で行きました、そして、福島は喜ぶわけです。酒友達の毛利太平がやってくるからよう来た、まあさ酒いっぱい飲めと、いや今日は殿様からお前とは酒飲むなというふうに言われてるからもう全然酒飲まない、もう用事済まったらすぐ帰るから、お前せっかくここまで来て酒飲まんで帰るのかと、お前黒田の武士がそんな腰抜けかと言うわけですね。そしたら森田平がいやわしのことは何も言われたけど殿様の黒田の武士のことをそんな言われるのは、とにかくそんなこと言われたらすまんそんなこと言うな、怒るわけですね。不甲斐ないこと言うなと。で、じゃあ分かった、飲んでやろう。だけだけど、ただで飲めない。分かった、じゃあ、お前この酒飲んだらお前の言うこと何でも聞く、もう何でも聞くから、まあまあ酒飲め、分かった、本当だな、うん、いや武士に濁まない、まあ飲めってね、お相撲さんが就職した時に飲み大きな酒杯好きがあるでしょ、灰をなみなみ積んで森田が息飲んでしまうわけです。ほんで「うまいおかわり」っつってね、2杯もう1杯3杯飲んじゃったんですよね。ほんで「さすが黒田の武士だ、あっぱれだあっぱれだ」っつってね福島が喜んで「で何じゃお前の望みは何でも言え、叶えてやるぞ」ってね、でもまあ福島だって一回の武士ですから、そんな財産をたくさん持ってるわけでもないです。だけどその玄関に槍が一本あるわけです、ね、であの槍が欲しいというわけです。でもこの槍はこれは信長様から秀吉に様に殿様に言って秀吉からわしにもらった日の本一のこの槍だから、これは渡すわけに、お前武士に日本ないと言ったやろと、いや言ったけどもう分かった、じゃあ持っていけっつってね、毛利太平にこの槍を日の本一の日の本を渡すわけです。で森田平はやったと、でこれを刀を前で酒は飲め飲めと歌ったのが黒田節なんです。